皆さんこんにちは、元ラットつくばです。今回は、道の駅スタンプラリーのスタンプをしに行くのと SNRR の鳴らしをやりに行くの、回です。計算上だと480キロ走行予定です。はい、2回半3回目の給油ぐらいな感じで戻ってこようかと思いますが、初めは空いてたんでこう淡々と走ってたんですけど、途中からこう渋滞しだしちゃって結局、ペースがかなり乱されましたので、結果350キロ強ぐらいしか走れなかったので、予定よりちょっと大幅にちょっと短くて終わってしまいました。常磐道からスタートしていって、首都高がもう混んでたの分かってたんで、外環道を走って、湾岸線出て、湾岸線からお台場方面に達して、それから、東名高速に向かう、トンネルをくぐっていって、走っていきました。はい、まだこれは常磐道のシーンです。はい、新車時は急旋回転リミッターがついてますけど、本当の初めのまず新車の状態なんで、淡々とあまり上のギアに入れすぎず淡々とこう法定速度内で走っているという感じです。なので、絵的にずっとこの状態が、最後まで続きます。サービスエリアでちょっと給油も兼ねてちょっと一旦休憩です。ちょっと給油タイミングが早すぎるタイミングだったんですけど、とりあえず一回ちょっとここで入れました。だんだんこう気温が上がってきて、もうちょっと冬用の格好で来たんですけど、もう結構汗かいてきて上着ちょっと脱ぎたかったですね。はい、思わずちょっとアイス食べたくなりました。SNRR でも足元が熱くならないでいいんですよね。ましてや今鳴らしでエンジン回してませんから、エンジン周りの熱がもうほとんど来ないに等しいので、本当に快適ですよ。はい、出発頭髪はグリップヒーターの全開にしてやってたんですけど、それからもうだんだん気温が上がってきたのが分かってたので、グリップヒーターを切って、でもそれでもちょっと、もうそろそろもう、ね、もうちょっとでもう夏になっちゃうのかなって思うような一日でしたね今日は。はい、こういう場面だとクルーズコントロールを使うんですけど、今回正直クルーズコントロール使ってる場面がかなり多かったんですね。で、燃費に影響出るのかなと思ったんですけど、そうでもなかったような気がするんですよね。リッター換算で、回してない状態ですとリッター17、メーター上だと18ぐらいの数字は指しているので、タンク容量が 16.5 リッターですから、かなりの距離が刻めると思うんですよね。GS クラスはリッター20以上走りますから、普通の GS でも20リッタータンクで相当な距離は行くので、SNRR で燃費を気にする人ってどうなのか、あんなにいないのかなと思うんですけど、実際こうやってツーリングに行くと、ガソリンを入れるタイミングっていうのは結構ロスタイムになるので、少しでも航続距離伸ばしたいんであれば、あんまりガソリンを入れないで、淡々と距離を刻むっていうのが、一つのこうロングツーリングの一つの鉄則っていえば鉄則ですけどね。はい、SS にこうクルーズコントロールがついてるっていうのは、もうこのメーカーの一つのこう、アイコンというかキャラクターで、最近こう日本メーカーもちょっと若干こう突き出してるのがありますけど、基本やはりこうエンジンの扱いやすい特性とかいろんな面がこうストリート向けの部分がありますから、よりこの機能が生きるんですよね。はい、
ぱりエンジン の音もこう普通にこう走ってる分には本当負担にならないですよね。やっぱりこういう音のチューニングとかもやっぱり BMW って多くやっぱり考えられてますよね。本当にエンジン止めた後にあんまり耳障りな音ですとキーンって耳に結構残ったりするんですけど、全然そういうのがないんですよね。はい、やっぱりここはもう地味にすごいとこだと思うんですよね。あとはもうメーカーとか乗ってる方はそこの部分をちょっと気づきづらい部分だと思うんですけど、はい、明らかにそういうところがやっぱり満足度を一つ上げるポイントの一つになるんじゃないですかね。はい、だんだん、まあ、高速道路の、そうですね、行きの工程もだんだん後半に行きまして、まあ、右ルート左ルートに分かれるこう標識が出て、まあ、今回左ルートじゃないと降りられませんから、左ルートで大井松田インターで降りるというルートになります。でこう降りるよっていうのは過去ほとんどないので、最後乗ったのがおそらく10年ぐらい前に乗った記憶がちょっとうろ覚えであるぐらいで、基本的にはそうですね、ここってそうですね、富士山ぐるっと回って帰るときにここから乗るとか、そんな感じでしょうかね。あと箱根、もう箱根の場合ですと小田原継道路行っちゃいますからね、あんまり下道の人でもこのルート取ることはあんまないでしょうから、はい、あんまり記憶のないインターチェンジなんですよね。はい、で目的の道の駅は地図上で行くと降りて、そのまま直進していってちょっと左に左折した、そこからだいたい数百メートルの位置の左側にある場所でしたんで、まあ非常に分かりやすいルートだったんですけど、SRR ってナビを持つつけられないので、まあ、先にこう地図のスマートフォンで地図を確認していったもんですから、ちょっとだけ先に行き過ぎちゃっても少し戻りました。はいはい、これ足柄大橋ですね。金太郎 のなんかちょっとしたモニュメントとかがありました。最後 のところの写真でちょっと載っけましたね、ご覧ください。右手の山が、ね、特徴的ですよね。ここに来るとあそこが一番こうやっぱり印象的なこう山なんでしょうね。はい、はい、こういう時はヒルスタートいいよね。はい、こういうとこなんですよね。ヒルスタートコントロールは坂ちょっと交差点でこう坂道になってるんですけど、こういう時にバイクが動かなくていいので、フロントブレーキを1回握り込むと、まあ、リアブレーキがこうかかりっぱなしになってできるので、両足ついて発進ができるっていうのがすごい便利です。こういう時は本当に使えます。はいはい、これ間違えた後にこれで道の駅に到着いたしました。手前にも二輪駐輪場があるんですね。綺麗ですね。白線のペイントもまだ本当新しくてできたばっかりなんですかね。ちょっとそこ調べないで来ちゃったもんですから、はい、
で中に入りまして、スタンプ台でスタンプを押しました。はい、ということで、まあ、帰りはもう淡々とあのお店まで戻ってきたんですけど、まあ、ここからそうですね、あの帰りは圏央道を使って、そうですね、自分を大体2時間、まあ、ちょっと遅れ帰ってきたんで、帰りは2時間から2時間半ぐらいでちょっと帰ってきた感じです。はい、あのぜひ皆さんもスタンプラリー楽しんでください。ありがとうございました。